はい、どうもクラギです。今回なんですけども、本日はちょっと皆さんにアベレージヒッターの真の使い方をちょっと伝授していこうかなと思いまして、もう名付けてオールアベヒッター打線でリアタイの方やっていきたいと思います。まあ、まずはね、オーダーの方見てもらいましょう。こちらです。はい、こちらが、まあ、全員一応アベレージヒッター持ちの選手になってるんですけど、ただセカンドだけアベレージヒッター持ってないんで、代打を出してまあうまくね運用してやっていきます。この代打の2人もアベレージヒッター持ってるんで、でも、まあ、セカンドはねちょっと探してみたんですけど。なんかパッと思いつくので、2021年セレクションの山田哲人選手ぐらいしかちょっとあんま思いつかなかったんで、あ、ちゃうわ、ちょっと待って、今なんかちょっとふと思い出した、あ、鈴井選手おるわ。で、こうなりますね。俺よう思い出したな、ほんまにで、これで本当に真の全員アベレージヒッター持ちになったんで、まあ、キャッチャーと、まあ、鈴井選手のところ、まあ、最悪特納負けとか出んかったりしたら、まあ代打でもいいかなと一応考えてます。まあ、じゃあなんでね今このタイミングでアベレージヒッターの動画ピックアップするかというと、最近皆さん長打警戒とか流し打ちの時何が流行ってますか？そう、ミート打ちが流行ってますよね。ミート打ちに関してアベレージヒッター持ちの選手が非常にしやすいということが判明しまして、臨機応変にミート打ちを使うことでホームで打率が一気に上がったり大量得点ね繋がったりするパターンが多いので、今回はちょっとこれを機にねみんなにも練習してもらいたいなと思って見てもらいたいなということでこのタイミングで上げてます。あとそれと、まあ、先日のガチャ動画の方でも意見あったんやけど、まあ、やっぱりミート上がって誰には臨機応変にミート打ちもできるアベヒがついてた方が強いかなという見方は一応してます。まあただタイエースもね相手の球威とか下げるから、まあ、決して弱くはないとはまあ思うけど、俺はやっぱアベヒを押しますかね。まあでもさっきも言ったようにね、本当に臨機応変にちょっと打っていこうかなと思ってるんで、はい、ぜひともミート打ちを交えた僕の打撃を見てもらえたらなと思います。はい、ということでね、ちょっといつもとは違ったバッティングをお披露目していきたいと思います。それでは本日も、やっていきましょう。よろしくお願いします。おい、嫌やで俺この企画で26連勝止まる、本当に。まあ、俺が今年、というか結構ずっと言い続けてるんやけど、そのバースの動画を上げた時に、アベヒバージョンは、強振しても飛びにくいみたいなことを言った時に、いや飛ぶから、お前の捉える位置が悪いみたいな、まあ、意見もあって、やっぱそれもあるかもしらんけど、俺間違いなくね、強振の時、アベヒ出てたら、なんかね、ライナー性になりやすい気はしてるんよな。そこのところは実際どうなんやろ。うん、どうですか、調子くん。実際やっぱ強振とアベリージヒッターは、相性あんまり良くないですか？だんまりを続けてるみたいです、トナギさんは。いや実際のところ本当にそう感じてるだけかもしれないから俺も何とも言えんけど、やっぱりね、何やろう、ちょっと飛びにくいなって感じる時はあるんですよ。感覚的な問題ですけどねこれも。じゃあ参らさせてもらおうかな。あー、アベヒ出んのかよ。じゃあまあアベヒ出んバージョンのミート打ちもやっていこうか。アベヒ出ると何がいいかって、あー、まあ今の今ちょっとギリギリやったやん。じゃなくてアベヒ出てたらなんかフンみたいな、フンって感じで、なんか交換おかしいけど、なんかちょうど飛んでくれるんですよ宇宙間に。あ、詰まっても逆方向にね押してくれたり。いやこれ本当にちょっと説明しにくいわ。おい、阿部ひなかが飛ぶからなうちのバースは。ちょ、阿部ひ出てたりか。おいおいおい、宮崎選手だ。でここでちょっとミートをしていきます。できるだけちょっと詰まってみるな。前進守備、前進守備直してくれん。やる気ある？前進守備のミート打ちはあんまりおすすめしないですね。あ、ちょっとわかる？今のめっちゃ詰まりに行ったんやけど、まあ、打球がなんか球足が速いというか、まあ、もうちょっと上げたかったな今の。今のはミスったんやけど、ちょっとなんかないから。いやこれめっちゃわかる？いや分かりにくい。流してねヒット打った方がわかりやすいんやけど、すごいやりやすいんですよ。とりあえず超アベレージヒッターとかアベレージヒッターが出たら、俺ノムケンさんとかあの純正杯ほとんどミート押してましたからね。さすがに今の環境高難度で強振は難しいから、完全に捉えないとね。はい、いやー、危ない危ない危ない、逃げろ。ほらほらほら、来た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 。今のは外角なんですけどね。いやーここちょっとね、阿部秀伝から変えてもいいな。問題こういう感じで強振とミート打ちをうまく利用してやっていくと非常に良かったりもします。これこそもう一回代打いくわ。いやー、阿部秀に嫌われてます。阿部秀に非常に嫌われてる。まあここ強振いくか。いやー、まあまあまあ、あ、もう勝てそうやから次の試合いきましょうか。バイバイ。なぜこっちは1000億の男なんでね、そりゃ勝てるでしょう。うん、おいー、言うてたら同点ホームランかよ。やめてそのフラグ。おい、逆転されたって。ちょ待って、ほんまにやばい。はあ、中身変わったやろこれ急に。ツーアウトから、あ、変わってなかった。マジか、ツーアウトから。怖え。
これは痛い。もうこれ1000億、ちょっと半分ぐらい俺に渡してくれないとちょっと納得いかないぞ。ちょっと待って、大体俺おい辻選手だなあかん。まずいまずいまずい。いや下手くそ。おい待って、負ける、ほんまに負ける。あ、長兄してくれてるな、長兄ありがたい。あ、待って、お前えぐえぐいって、これ本当に本当にえぐい。え、ちょっとやっ、えは、こんなしょうもないことして練習止まってんけど。もう遊びすぎた、マジで。もうあかん、ちゃんとやればよかった。もうこういう企画やるべきじゃない。うん、もうバイバイ。あ、帰ってきたか。ちょっとね、落ちる。アイライズもうもういいや、吹っ切れた吹っ切れた。もう全部ミート落ちちゃう、この試合全部ミート落ちするわ。腹立ってきた。阿部秀太、阿部秀太。いや、ちょっとバースはちょっと強振していい。阿部秀太の強振いきます、バースで。いやー、俺ちょっと感じると思うけどな。もう見といてな、ちゃんとちゃんと捉えるわ。あ、ごめん、パソル、俺が悪かった今ので。うん、俺が悪いです、ごめんなさい、俺が間違ってました。もう決してね、バースクは悪くないです。もう僕が悪いですよ。阿部秀ましたね、これ。ほら、なんかね、阿部秀やったらめっちゃ飛ぶんよな。落ちる、はい今の感じ。いや待って、マジで俺、連勝止まったことをすごく泣いてる今も。おい、1000億の半分ちょっとマジでもらわな、納得いかんって。はい、阿部ヒト、まあ、綺麗に決まれば本当に気持ちいいんで、そういう使い方も一個いいと思うんですよねはいはい、調子上がってきた、調子上がってきた。あとミート打ちの強さとしてはやっぱ横系の変化はやりやすい。こういう宮西選手とか高梨選手とかは非常にやりやすいですね。何が弱いかというと、落ちる球に弱い。結構ね、判定がシビアやから、落ちる球って。おいしょ横系のピッチャーの時にこういうのを使うといいかもしれません。いや、ここは阿部引き入れたか。まあちょっと一発スカッとでかいやつ打っとくか。俺バースのこと嫌いなのかもしれん。例えば先日ツイッターの方で、今年 TS サイリンいつみたいなツイートをしたところ、皆さんからね、いやもう TS サイリン来てますよみたいな教えてもらいまして、非常にね恥ずかしい思いをしたという事件が起きました。いや俺何思ってたのな。しかも俺動画に自分でして言ってたらしい。 TS サイリン3、4、5段はおすすめしませんよと、引いたらダメですよとおすすめしておきながら、 TS サイリンいつなん、今年来んのみたいなことをつぶやいてしまいました。うん、誠に申し訳ございませんでした。いや、やばいね。いや、この前もさ、ちょっと ADHD 的な現象が出始めてるみたいな言ったんやけど、もういよいよやな、頭が溶けてきた。そして喋りながら打ってたら、もう全く右投手が決まってない。これどういうことだ。いやー、ちょっと地味なボール球来てくれんかな。ボール球ちょっとやりやすいんよね。よいしょー危ねーボール球見せたいんやけどな、ヒットを。これ外野選手やったら強振いくわ。あー、これ強振いくか。外野前進直さん人多いな。大型かお前ら。大型はな、外野前進めんどくさいから直さんっていうね、そういう統計が出てるんですよ。おい大型ちゃんと直せ。大型から反感回想ですが大丈夫、俺も直さんの時あるんで。おいおいおいアーティストやん。いや、こんちゃんさ、ワンチャンライドラから高弾道とかに変更ない、来年。おいいや、入らんのか。広いな甲子園。え、コンちゃんマジ高弾道変更説あるよな。ライドラコンドが好きなんやけどね。来た、あ、来た、ボール球。あ、分かる分かる分かる。今の阿部出てたからこそ今のボール球ヒットできないで、絶対できんからな、ボール球ヒットマジで。ミート打ちは落ちろ。いや最高、マジで阿部秀見せれてるこの試合。ナイスナイス。最初のツーアウトちょっとどうなることかと思ったけど、辻さんのアベレージヒッターと見とってな。パワー関係ないから、パワー関係ないからこれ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 。だから阿部持ってたら別に最悪代打出さんでいいですよ、最悪ね。もう本当に自信があるんやったら。俺スピちゃんとかのガチオーダー、イチロー選手レフト9番とかに置いて、阿部秀太がそのまま打たして1番に繋いでもらうみたいなね、そういう作戦もありかなみたいなことも考えてる。ぶっちゃけイチロー選手で繋げたらめっちゃでかない、もうホームランとか長打いらんねん。そこでヒットを打ってくれるだけでもう上位の広角アーチスト軍団に回るから、全然ちゃうよなそれ。まあ、ここ外野前進相手ね、大型の血が流れてるんで強振していきます。こういう時はもう強振しちゃったらいいね、いいねマジ臨機応変。阿部引きた、もう何度目の正直バース、そろそろ決めよう。俺バースのこと好きなんやから、いいところアピールしたい、いいところアピールさせて頼む。予想全然いいところ見せてない、むしろバースアンチみたいになってる。
バーサンチバーサンチ来た、よっしゃ最高、これが令和の阿部秀です。